So that online alicization licorice. So the last video is taking so long with the so many conversation, but I hope this time there will be some action. I hope. さて。 Yeah. わかりました。 We are ready. いいですか? いい。おい。 No place in my life. So let's go to exploring things. Not exploring, but let's go to the quest, because last video I exploring thing and it's not that good, because and there's so many conversation. Hold on. Let's see where is it's. Oh, it's here. So how do I get there? I wonder. To this line. Oh, it's there. Okay. We can do fishing there. Oh, this place still locked. Let's see what's in here. There's a rock there, and then there's a rock there. Oh, こいつか. Yep. 行こうか. It's inside, all right. Wrong button? Wait, hold on. I just remember the button though. What? Okay. Now I remember. Come here. Oh. No, where are you? There you go. Where are you facing, dude? Kiriko. Really? Whoa. What's that supposed to do? I don't know. Hold on. Yes? What? Ooh, nice. Hold on. Nice. I don't know if there. If that a hit or not, I don't know. Okay, there's water, there's let's try ice. Oh, nice. I forgot about that. I really forgot about a lot of things right now, because it's been like I don't know, week since I played this from the last recording. どうにか倒せましたね。それじゃ帰りましょうか。 そうしよう。 2人ともご苦労だったな。 同行してくれて助かったよ。 いえ、 先輩のお役に立てたようで良かったです。 So
So yeah, lesson complete. So I don't know, should I just go to the you know, like proceed to the main quest, or I can just, you know, exploring thing. There's this like sub quest. I want to do the sub quest offline, but sometimes when I go out to this world in this particular area, there's always a main quest. So yeah, why not? I try to save first. So because the last time there's so many conversation and there's not a lot of action. Oh? So why not? Bansaku tsukita ka. Arigato. Okay, for detail. Tasukete kure. Ah. Yoroshiku na. It's just that, okay. I just there's no, there's a corp. Crops. It's not a corpse. It's a crop. Yeah. 困ったな. This is what I like. ちょっといいか? ありがとう. Just to open my field. What should we eradicating the thorn bug? Where is that? Let's see. Thorn bug. Okay, here it is. And let's, where's the detail map? I think here. Yeah, it's there. There, alright. Okay, let's just do this one. This one side quest, and then we proceed to the quest, the main quest. Hello there. Oh, level 15, huh? No? Hold on. Tailwind, oh no. I don't need that buff. Oh? Oh my god. Oh, I just realized my HP, dude, what the. Stopping time, it's not stopping, like slow down time. Hold on.
別とはこういうの。ナイスメリーナ、ナイス。大丈夫か？ナイス。Nice one. It's good. Although I don't know what the hell was all of that. I just realized that my HP got to the yellow bar. I just realized that, and then I don't know when did I got hit. There's no indicator for it. Come on, talk. Arigato. Thank you. Oh, glowstone ring. Nice. What's jump again? Oh, it's X. Alright. I know things. I remember things, not know. Know things. So just return to the academy. And there must be some conversation again, because this here things, this here is still a prologue. If you already know, if you want to know, you know. I like the duel system in this game though. I really like that. それではまたな、キリト。そしてメディナ初等練習。はい、また。お疲れ様でした。また何かありましたらどうぞ声をかけてください。ああ、もちろんそうさせてもらうよ。ではな。すごい猫かぶりだな。猫をかぶっているというわけではない。ソルティリーナ先輩は尊敬に値する人だからだ。行くまでどうするか迷ってたくせに。それはお前に誘われたからだ。お前に誘われたら最初は断ろうかと思う。なんだよその格差は。では失礼する。で虫か。あれ、その方向ってことは猫の餌やりか。ああそうだが、帰りにオートで調達したのでな。俺も久しぶりに様子見に行こうかな。しばらく見ないうちに大きくなってそうだし。なんだ、見に行っちゃいけないのか。別に好きにすればいい。あいつを飼い猫にすることを提案したのはお前だ。つまりお前があいつを見に行く権利はある。それを阻むことはオルティナノスケとして礼節を欠いた行為だ。うむ、だから存分に見に行っていい。猫じゃらしとマタタビと魚パイを与えることも許そう。そんな言い訳しないと許されないのかってちょっと思ったけど、よし、それじゃあ決まりだな。言っておくが大きくはなっていないぞ。な、ああ、そういえば食欲ないって言ってたよな。そうだ。なるほど、ちょっと心配だよな。ああ、だから今日はあいつの好物を買った。ああ、いたいた。あれ、寝ているのか。メディナ。冷たい。え、死んでる。どうしてこんなこと。おや、薄汚い猫。いや、お前の飼い猫が死んだのかい、メディナ。お前、メディナの婚約者。ここへ何をしに来たのです。いや、餌やりだよ。お前が来ないときは私が代わりに餌をやっていたんだよ。
反応。餌って何をやったんだ。餌は餌だ。まあ私たちにとっては甘い菓子が、薄汚い猫にとっては毒になることもあるかもしれないと聞くが。こいつ、なぜそんなことを。これはお前の飼い猫なのだろう。ならば餌をやってはいけないという決まりはない。しかし、もしかして私を疑いでもしているのか。薄汚い猫一匹死んだぐらいで何だと言うんだ。私は飼い猫に餌をやっただけで、禁忌目録違反は何一つとして犯していないぞ。猫にやってはいけない食べ物など法で決められてはいないからな。メディナ、なんで黙ってるんだよ。こいつは。うるさいな。平民は黙っていてくれないか。第一、お前は目障りなんだよ。あの事実を書いた紙を剥がした時もそうだった。まさかあれもお前がやったのか。大方この女にたぶらかされた口だろうが、貴族のたしなみに平民が介入する権利などないといい加減分かってくれないか。平民が介入する権利などない。それこそそんな決まりはどこにもないぜ。お前がどう思うが勝手だ。でもメディナがそんな奴じゃないってことを俺は知ってる。俺はメディナの友達だ。だからこんなこと黙っていられない。キリト、もういい。メディナ。さあメディナ、君に用があるんだ。共に来てくれ。はい。いい子だ。ダメだメディナ、こんな奴に従うことなんてない。行くなよ。あいつはメディナの友達殺したんだぞ。逆らうともっとひどい目に遭う。今度こそ何をされるかわからない。でもメディナは強いじゃないか。剣の腕も神聖術の腕もあいつなんかより上だ。お前にはわからないんだ。あいつが一体どんな風に私を恥ずかしめるかなんて。メディナ、心配するな。私は大丈夫だから。もう私の問題に関わるな。そんなこと。いいから。一体何を隠してるんだ。言いたくない。お前だけには何があっても言いたくないんだ。それじゃ助けられない。教えてくれ、一体どうすればメディナを助けられるか。誰にも助けてほしくなんてない。英雄を気取るのもいい加減にしろ。私は自分の問題は自分で片をつける。追ってきたりしたらお前を一生許さない。いいな。メディナ。さあせいぜい私に従い役に立ってみせるんだな。お前には所詮その程度の取り柄しかないんだ。たとえ欠陥品のお前でも、お前は私の役に立てるんだ。嬉しいだろ。やっぱりそんなの変だ。全然メディナらしくないよ。間違っているのはあいつの方だ。オルティナノスケは強く正しくあるべきなんじゃないのか。戦っている時みたいに叫べばいい。ムカつくって言ってあんな奴ので払いのけろよ。どうした。嫌だ。何か言ったか。あなたと一緒に行きたくない。お前逆らうのか。嫌だ、こんなのはもう嫌だ。叩きたければ叩けばいい。私はもうお前の言うことは聞かない。おとなしく言う通りにした方が身のためだぞ。あの平民のためにもな。あいつは関係ない。貴族の力がどんなものかお前はよく知っているだろう。禁忌目録など解釈の仕様でどうとでもなる。
干して。いやはや、オルティナノスケの当主が落馬とは、慣れないことはするものではないですな。こうなると分かっておられたのでは。我らを疑っているのか。では我が息子とあなたの縁談をなしにしてもよいのですぞ。ああ、そういえば乗馬競争の掛け金はどうなさいました。何でもオルティナノス殿はマナ娘に牧犬の替えを買ってやりたいと言っていたそうですからね。メディナ城、それでは香典代わりにお渡ししましょう。賭けの勝者が私だとはいえ、オルティナノス殿がお亡くなりになった以上、持っていても仕方がないのでね。父上、父上、知りすぎているぐらい知っている。ではどうすればいいか分かるな。メディナ、墓を建ててやろうと思って。お前どうしてまだここにいるの。メディナが戻ってくると思ったから。墓ここでいいかな。もう俺が建てたんだ。そう、これはお前が。メディナ、一体どうして。キリト、礼を言うよ。弔いの手伝いをしてくれたこと。珍しいな、メディナが俺なんて言うの。これが最後だから。どういうことだ。本当に最後にしてほしいんだ、私に関わろうとするの。なんで。もう私はお前と関わりたくない。お前だって分かっただろ、私と関わると楽なことがない。でも俺たちは友達。私はお前を友人だなどと思ったことは一度もないよ。お前は無神経でおせっかいでバカで繊細さを欠いていて妙な技を使う平民。私にとってお前はそれだけの存在なんだ。貴族としてお前と共にあることが恥ずかしいよ。それに共にあれば私は。メディナ、本当にすごいな。余計なことを考えてしまう。私の人生にそんなものあるはずないのに。だからこれでもう友達ごっこは終わり。メディナ、やっぱりお前何か隠してるんだろう。隠し事など何もない。私はこんな人間なんだ。お前たちをバカにするライオス殿やウンベール殿と変わらない。欠陥品だろうが高慢ちきな貴族だ。関わり合いになるだけ無駄だよ。ではな、キリト。おい、メディナ。これでいいんだ。これで全部終わり。それ以来メディナは俺や友人を徹底的に避けるようになった。授業ですれ違ってもすぐにどこかへ行ってしまう。そして俺も彼女に話しかけることをしばらくやめることにした。何よりメディナがそれを今は望んでいない、そう思ったからだ。そうやって歳月は流れていった。
なあ。So yeah, like always, there's so many conversations because this is still a problem. Still a problem. This is still a third placement exam. そうして検定試験が始まった。さてと、先生相手の試合審査は後で、まずは型の演武の試験からだね。ああ、演武の審査場が分かれてるから、とりあえずどこに振り分けられたか確認して。ぎ、その反応でどういうことか想像がつくよ。ライオス殿、今回の演武試験は見ものですな。順番待ちの間、卑しい田舎剣術使いの演武を拝めるとは。ウンベール、型らしきものも何もない剣術に演武などということがまず間違っている。曲芸の方が正しい呼び方であろう。まさに、どんな芸を見せてくれるのか楽しみですな。ユージオと俺は同じ会場だ。それからあいつらもね。なんだか嫌になるよ。勝手に言わせておけばいいさ。奴らが笑おうが試験の結果には関係ないからな。ユージオやるじゃないか。みんなユージオの方に見とれてたぜ。そうかな。まだ結果が出てないから何とも言えないよ。やっぱりユージオは型が得意だよな。俺も見習わないとって思うんだけど、なかなか難しいんだよ。キリトの演武の早技を真似する方が難しいよ。未だに違反にならないかどうかヒヤヒヤするんだ。安心したまえ。お兄さんはまだ一度も早技の演武で教官に怒られたことはないぞ。ただいまよりライオス・アンティノス初等練士演武試験を開始する。ライオスの演武か。授業の実技で型をやっているのは何度か見たことがあるけど、こうして見るのは初めてだ。ああ、俺もだよ。よろしくお願いします。あ、あの構え。はっ。なんだ、ただ型の演武をやっているだけなのに、ひしひしと殺気が伝わってくる。せっ。キリト。ああ、口だけだと思ってたけど、あの動き。そうだな、奴は無能じゃない。きっと奴の型から感じるこの気迫と殺気は本人のイメージによって生み出されたものだ。言うならば絶対的な自尊心。そしてそれは他者を踏みつけるたび拡大していく。奴は何よりも誰よりも自分が貴族であることを誇っている。だから強いってわけか。え、それってどういうこと？はっ。ライオス・アンティノス、審査をこれにて終了する。ライオス殿、お見事です。見たか平民、これがハイノルキア流貴族の剣なのだ。貴様らの野比な曲芸とは格が違うわ。なあ。うん、行くぞ。 Next one is me. Skirito. Skill connect. Okay. To connect on three rank, connect with each other. How do I do that?
Wait. How? What? How? I don't know how. I literally don't know. Like, always? I mean, what? How? How? I don't know how though. There, like a button? Tab? No. Hold on. This is skill for me. Okay. Oh, okay. So, whenever I press space, I didn't see the UI. So I thought, what? And then I just press space and 1, 2, 3, and then there you go. That's the skill connect. So I'm perfectly blind at that. この日の検定試験で、ライオスとウンベールはこれまでにない高順位へと上り詰めた。型の演武、共感相手の剣術試合、そのどちらでも俺とユージオに拮抗したのだ。あいつらがあんな実力を隠してたなんてね。ああ、なあ、どっちも心配するなよ。奴らに勝つ方法ならあるぜ。勝つ方法？この世界では剣に何を込めるかが重要なんだ。剣に何を込めるか。あ、自分が誇れる何かだよ。それが奴らにとっては古代な自尊心なわけだけど、ユージオにだって込めるものがあるだろ。難しいな。だって僕はまだまだ剣士としては未熟だ。修練は重ねているけど、すぐには思いつかないよ。ああ、それでもお前の剣に込めるべきものはお前が見つけなきゃいけない。ユージオにもいつか見つかるさ。俺が保証するよ。うん、だといいな。ねえ。なあ。そや。I know when this is will be end. It's just, つまり。When. え？ I hope this chapter one is already done. そっか。Right now. And fast. そういえば。うん。あのね。それで。Give one present? だけど。For your back. The endurance is already done. うん。それで。でも。ユージオ。You know, maybe I already said it because the difference between the Sora Online Alicization Liquors and Sora Online Fatal Bullets. Yes. So there's in Fatal Bullets the object is in the main world. もしかして。So there's so many.Action. Ah. And there is so many dungeon and やれ not a lot of conversation because, well, you know, because the character in
Sword Art Online Fatal BulletsYou is yourself and 大丈夫だよ。He or she doesn't talk much except your emphasis. よかった。But this one, because we play as Kirito, yes, there are so many conversations here and there. 大切にするよ。ああ。Maybe I should play sub quest to during the during the on the record Kirito でもつまりユージはKirito So basically, in this world, Kirito doesn't know how he ended up in this underworld. Or is it the same, like in his novel or light novel or in this anime? Anime, I mean. そういえば、あれ？ねえ。ね？頼む。ああ、そう。あのさ、それは、なあ、ダメだ。頼む。メディナ、どうして俺たちが北セントリア定立中堅学院に入ってもうじき1年が経とうとしていた。お前に稽古をつけるのもこれで最後なのだな。ええ、最後だからこそ一つ聞かせてほしい。何ですか？キリト、お前のアインクラッド流にはまだ私にも見せていない先があるな。アインクラッド流の先、おそらく上位ソードスキルのことだろう。だが訓練用の勃剣の優先度では発動することができない。私は幾度も考えた。一体なぜお前は私と同じ独自流派の使い手でありながら一点の迷いも持たないのかと。そしてあることに思い至ったのだ。お前のその揺るぎない強さ、そして自信の理由、それはお前が秘めたる力の中にあるのではないかとな。私はただ見たい、いや知りたいのだ。この学院を卒業する前にお前という剣士のすべてをな。わかりました。近々必ずリーナ先輩にお見せします、アインクラッド流のさらなる秘奥義を。ありがとうキリト。それでは始めようか。今日は一年の総ざらいだ。そのつもりで来い。はい。さあ行くぞ。We're fighting Sotilina Senpai again. Come on.I'm waiting for that. Woo! This was quick. That was quick. Really. ありがとうございました。お疲れ様、キリト。本当にお前は成長したね。まだまだです。謙遜するな。これまで私が世辞を言ったことがあったか？あ、いえ、リーナ先輩はいつも本音で俺に指導してくれました。分かっているじゃないか。妙だな。お前の成長を嬉しく思う反面、少し寂しいような気持ちもある。リーナ先輩。稽古はこれで最後だ。
だがお前にはあともう少し私のそば好きとして働いてもらうことになる。最後までよろしく頼むぞ、キリト。こちらこそ、最後まで厳しいご指導よろしくお願いします、リーナ先輩。いいのか。それでは稽古終了と言ったが、今から素振り100回だ。そこまでの厳しさはちょっと冗談はほどほどにしておこう。だがキリト、お前とユージオに頼みたいことがある。課外授業の依頼がまた来ていてな。何でもまた貴族の資料地で獣が発生しているらしい。わかりました、ユージオに話してみます。ああ、よろしく頼むぞ。よう、ユージオ、いないと思ったら水やりしてくれてたのか。うん、誰かさんはうっかり忘れてるんじゃないかと思ったからね。ありがとう。それにしても随分育ったね。もうつぼみが膨らんできているじゃないか。ここまでに3回失敗してるからな。今度こそ咲いてくれるといいけど。半年間一緒にこの花を育ててきたけど、キリトにこういう趣味があったとはね。ああ、俺も意外だよ。前にも思ったんだけど、もしかしたら記憶が戻る前兆なのかもしれないね。ルーリットに現れる前のキリトは自宅で花を育てていたとか、あるいはそういう天職だったのかも。ああ、どうだろうな。植物の知識は何もないけど。ねえキリト、どうした？キリト、もし記憶が全部戻ったらどうするんだい？どうするって？だってさ、キリトがこの学院で修験士を、最終的には聖号騎士を目指しているのは、僕の目的に付き合ってくれてるからだろ。アリスを探すっていう。でも記憶が戻って生まれた町のことを思い出したら、You know, I'm not going to bring anyone. I promise. たとえ記憶が戻っても、俺は帰らないよ。俺は元いた場所では剣士だった。それだけは確かだと思う。花を育てる趣味があってもな。剣士なら、王都の四帝国統一大会を目指すのは当たり前だろ。キリト。Listen to what Yuji has to say? Yeah, why not? 僕は弱い人間なんだ。ギガスシダーの下でキリトと出会わなければ。今もまだ毎日一人で斧を振るってたと思う。天職を言い訳にして本気で村を出ようともせず、いつかはアリスのことも忘れてしまって、ザッカリアで衛兵隊に入れたのも、セントリアで修験学院の試験を受けられたのも、キリトが僕を引っ張ってくれたおかげなんだ。だからせめてこの学院を卒業するまでにはキリトと同じくらい強くならなきゃって。それなのに記憶が戻っても帰らないと言ってくれたことに、僕は今すごくホッとしてるんだ。前にも聞こうと思ったんだけど、その時はもし君がいつか帰ると答えてしまうのが怖くて聞けなくて。あのな、言っておくけど、俺だって一人じゃとても王都までは来られなかったんだからな。俺たちが今この学院にいられるのは二人だったからだよ。これからだってそうだ。二人で力を合わせなきゃ、上級貴族の若様だの、帝国騎士団の精鋭にはとても勝てないぞ。一人で頑張ろうなんて考えるのは聖号騎士になってからでも遅くないだろ。ああ、そうだね。僕らは二人でここまで来たんだから、二人であの白い塔を登るんだ。そうさ。Yep, have five glass. ところで、ユージオ、一つ頼み事があるんだけど。早速二人で力を合わせるってわけだね。なんだい？近々青バラの剣を貸してくれないか。
リーナ先輩と約束したんだ。最後に一度だけ本気の剣を見せるって。できれば課外授業で実践を行うときにその剣を見てもらいたいんだ。なるほどね。青バラの剣を自由に使うのは構わないけど。なんだ？キリト、忘れたのかい？明日はあの日じゃないか。僕をそのために呼びに来たんだと思っていたんだけど。え？何の日だっけ？ほら、あんなに楽しみにしてたのに。ああ、そうか、あれが出来上がる日か。あ、いや、まさかもう一年経ったなんて。どうする？青バラの剣を使うか、それとも。いや、俺の剣を使うよ。よいしょ、取りに行くのに付き合ってくれ。もちろんだよ、キリト。 Alright guys, I think that's all about it. So, I hope you guys enjoy it and see you guys in the next videos. Bye.